となはです。今日は3つ料理作っていきます。なんか今日はガブちゃんとの記念日やから、1個目はリンゴケーキと、2つ目がポンデケージョ、3つ目はビナグレッジを作ります。で、材料がこれ全部使うんですけど、ホットケーキミックスとピザチーズ、チェダーチーズ、牛乳、リンゴ、パルメザンチーズ、白玉粉とバター、しずちゃんが作った玉ねぎとトマトとピーマンとパクチー、これ全部使って3種類作っていきます。 GO! まずはバター 30g を溶かします。これを鍋に入れて沸騰したら、ちょっと break that you need, it's coming, just hold on. オーブンを200度に予熱します。そしたら溶かしたバターに卵3個と牛乳50、ホットケーキミックスが200と砂糖が大さじ2、あとリンゴを入れていきます。いい匂い。そしたらクッキングシートを天板につけていきます。そしたらその上にこれを入れていきます。これを20分焼いて完成です。はい、そしたら次はポンデケージョを作ります。まず卵1個、ここに牛乳が70、パルメザンチーズが40、でも測るやつがないので目分量で40。このぐらいで、白玉粉もは 100g でも測るやつこれもないから
これ1個が200個やから半分でやっていきます。そしたらチェダーチーズを細かく切って入れていきます。そしたらこの状態で20分ぐらい置いていきます。そしたらその間にビナグレッジを作っていきます。これ全部、みじん切りです。なんでブラジルの料理を作りたくなったかは、なんかガブちゃんがお母さんとかと今別々遠いとこで住んでて、ブラジルの料理食べる機会が全然なくなったから、ちょっと寂しいかなと思って頑張って初挑戦してます。でも前クックパッドとか見てストロノガフ作ったけど、多分本当の味と違うからがっかりしたかもしれん、ガブちゃん。頑張って覚えます。ブラジルの料理って全然作ったことないし、あんまりカブちゃんのお母さんとかおばあちゃんとかにいただく以外食べる機会もなかったから、全然手探りの状態で作ってます。イメージもできひんから多分美味しくないけど、申し訳、ありがた迷惑かもしれない。そしたら酢を入れていきます。次にオリーブオイルを大さじ2ぐらいで、塩から胡椒、見てが後ろのはちょっと大きくなったけどいいよ。あのあれ撮って、ちょっと多かったけど、どこで違うの、一瞬食べる、どこでパクチー買った、マックスバイト